せっ。今日は家系図の授業を行う。家系図？そんなことしてる場合じゃないだろう。修行しようぜ、修行。焦るな。修行にはクールダウンの日も必要だ。家系図の授業って何をするんですか？お前たちには忍びの家系図を作ってもらう。先祖にどんな忍びがいるのか、お前たちにどんなものが継承されているのか、それを把握し、でもどこまで書けばいいんですか？最古の忍びからお前らに至るまでを一本線で書けばいい。はい、了解です。はい、できました。私の家系はじっちゃんとお母さんが忍びです。お父さんは一般の人なので、私が忍びになるのはちょっと反対しているんですけど、でも私はじっちゃんみたいな強い忍びになりたいんです。数えきれないよ、めんどくさいよ。どうした、イカルガ。手が止まっているぞ。すみません、すぐに取り掛かります。あれ、イカルガさん、どうしたの？何でもありませんわ。またスルメ食べてる。スルメをバカにするな。私としたことが、すぐに戻りますね。そうだな。久しぶりだな、妹よ。お兄
兄様、飛燕をどうなさるのですか。どうなさる、どうなさるときたか。これは俺のものだ。どうしようと俺の勝手だ。違います、それは私がお父様とお母様か。お父様とお母様から、よくもまあ抜け抜けと。ああそうだよ、俺には飛燕を使いこなせないさ。だけどこれは我が家に伝わる宝刀なんだ。血のつながらない他人が持ってちゃいけないもんなんだよ。飛燕は俺が、本当は俺が。お前さえいなければ。すみません、飛燕を返してください。だったら取ってみろよ。くそ、くそ。お兄様、おやめください。俺は小学生の時、鎖鎌大会で頂戴6位になったんだ。どうだ、どうだ、これで動けないだろう。お兄様、私はこちらです。お気をつけて。イカルガさん、どうしたの？なかなか戻ってこないから。いえ、何でもありませんわ。さ、外に戻りましょう。あ、待って、戻る前にこれ見てください。私たち5人って家族みたいなものだなって思って、それで書いてみたんだ。あ、イカルガさん、どうしたの？なんで泣いているの？なんか悲しいことでもあったの？悲しいことなんかありません。嬉しくて泣いているんです。ありがとう、アスカさん。はあ、今日の修行も疲れたな。でも弱音を吐いてちゃいられない、もっと強くならなきゃ。もう終わりか。ムラちゃん、
どうしてもヘビ女の人たちとは戦わなくちゃいけないのかな。戦わずに済む方法ってないのかな。これは隠れ結界感じる。一人、二人、かなりの数の忍びが辺りに潜んでいる。これで邪魔者は入ってこない。あ、オムレちゃん、おとなしく超秘伝忍法書をよこせ。さもなくば校内にいる生徒は皆殺しだ。関係ない人たちまで巻き込むの？どうしてそんな汚いことを。汚い？当たり前だろ。忍びっていうのは汚いことをするもんさ。違う、そんなの忍びの道じゃない。だったら忍びの道ってのは何なんだ。それは、その私にもまだよくわからないんだけど。今はわからなくてもいつかちゃんと言えるようになるから。言えるようになんてならないね。なぜならお前はここで死ぬんだから。さっきから感じているだろう、部下たちの気配を。どうする、どうしたらいいの。アスカさん、一人対大勢ってのは感心しないね。みんな来てくれたんだね。よし、やるよ。Yes!
なかなかやるじゃないか。どうだ、ヘビジョ対ハンゾー、1対1でやらないか。1対 1？ ああ、アスカはもちろん私とだ。わかった、いいよ。どうせならもっと広い場所で戦おうじゃないか。お前たちもその方がいいだろう。校内の生徒を気にしなくて済むだろうし。それじゃあどこで戦うの？とりあえずこれを読め。手紙？私たちのそれぞれ行くべき場所が書いてある。これは行くしかないよね。妥当ですね。